本当に土曜日の夜、貴重な時間ありがとうございました。暖炉の日ももうすぐ終わるところでございます。また皆さんにお会いできる日を、呼吸し合える日を楽しみにします。暖炉ライブ最後の曲、月曜日。幾千の営み綴り続けて草の波を照らし出す左手の続き右手あなたと出会えた喜びに体が縁取られこの世に浮かんだ心をどうか抱き寄せて時の間に満ち欠けだけの静か淡いのはことの葉覚えていたなら嬉しいあの時も同じ名前を口にされるその度に生まれた意味を知りたとえ声がかれ果てたとて終わることのない喜びの雨と出会えた喜びに体が縁取られこの世に浮かんだ心をどうか抱き寄せて時の間に
りがとうございました。